いやー、なんとかエンジン組み終わりましたわ。で今年中には終わらんでしょうね。エンジン動くか不安しかねっちゃけんですよ。素人が組んだエンジンやかい来年どけかなるでしょう。皆さん良いお年を。ご視聴ありがとうございました。